天正元年、湖北の大名浅井長政の武運はここに尽きようとしていた。眼下の視界は織田木工の旗印が覆うばかり。光線むなしく、浅井家の藩とはじりじりと削られ、もはやこの小谷城一つを残すのみとなっていた。己が運命を見切った長政は妻子がいる奥へと足を向ける。怯える子らとは対照的に、妻お市は落ち着き払っていた。担当を携え、夫と命運を共にする覚悟をとうに決めていた。死を厭わぬ潔さは、さすがにあの信長の妹と言えよう。だが愛する妻子を見て、長政は今一度熟考を重ねた。お市が望んだとて、誇りを守るため自分と共に散らせてよいものか、あるいは心を鬼にし、あえて生き恥をさらさせても浅井の血脈を保つべきなのではないか。いや、そうではない。ただ生きてほしい。銃声が轟き、城内を揺らす。もはや逡巡する猶予はない。長政は決断した。荒々しく母子の腕をつかむと、城門まで引き連れ、警備の兵に申し渡した。城を出て織田の陣まで連れて行け。それはお市の望みを断つ無慈悲な宣告であった。長政はじっと妻の細面を見つめる。一縷の涙がお市の頬を伝い、そして止まった。望みを絶たれた怒りも、無力さへの嘆きも、全て飲み込んだ妻の顔は、口を開かずとも一人旅立つ夫に凛と語りかけていた。深く愛し抜いた夫婦の別れは言葉になどできない。城門は固く閉ざされ、一言も交わすことなく、長政とお市は正反対の方角へ歩み始めた。ほどなく本丸近くにて、長政は一人自ら果てた。死の寸前まで家臣へ感情をしたためていたという。義の将と呼ばれるにふさわしき若武者の最後であった。湖北の雄浅井家はここに三代の歴史を閉じる。재미있게 보셨다면 구독과 좋아요 부탁드립니다.